日本とアメリカ動物の鳴き声の違い。ワンワン、ウォフウォフ、ミャー、ミャオ、チューチュー、スクイックスクイック、モー、ブー、ヒヒー、ネイ、ブーブー、オインクオインク、ゲロゲロ、リビッリビッ、ホーホー、フートフート、メーメー、バー、コキコッコー、カクルルドゥー、ガオー、ラーラー。